なさそう。うまくいけば3つあります。宝箱。あ、いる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 。くそこいつ。あ、いるわ。頑張れ。宝箱確保。上にないやんけ。うわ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 。下に降りた。おお、すげえ。一通りやったのかな。いや、わかんないな。もう一人いるでしょ。多分やった。二人やった？二人やったよ、今。あ、ナイスナイス。じゃあ大丈夫だ。多分大丈夫だと思う。アップルさんごめん、俺、丸腰だったから、奴らにシールドいいよいいよ。取られまいと思って、でも脱いじゃった。うん。ほんまや。いや、俺が死んでシールド飲まれるぐらいだったら、夜だから見えないんですよね。うん。全然。ああ、そこ立ててんのか。近くにいどっるのこれ。から撃った？ああ、S 方向の遠い目のやつが逃ああ、あげてる。いつらか。そいつを撃った。うわやっ倒した。べやっべやっべやっべ。ナイス。なんか撃たれたな、でも。そっか、SE 方向から撃たれない気がしたけどな。マジで。なんか誰か近い。あ、いたいた、やっぱりな。マジか。ナイス。一人だ、一人。今のやつ。ですね。あぶね応え。急持ってます？応急ナイス。あ、あるある。OK。ありがとうございます。あぶねえ。OK な。ムさん、ロケラン、ロケラン。俺ロケランか。まあ、グレードないから使おうかな。あ、グレネードで置いとこうか。グレネード。いや、いい。ロケランも。どっちがいいですか？ロケランでいいっすよ。あ、待って待って、それ俺の。いい入ってない。ここは入ってる。いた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 。W。W。よし、OK。ナイス。どうする？取りに行く？いやー、ちょっときついな。怖い。足音消して。あ、目の前にあるじゃん、あそこに。いほんとだ。あっち取りに行った方がいいね。やーでも、怖え。W。プルさん攻めるね、そっち。マジで。ちゃうよ。取れる？一応援護しますよ、一応。うん。あ、いるな。いるな、いるな。ナイス一人やった。です。
素晴らしい。素敵。入るね。おっと、いたいた。誰だ。どっから？この向こうの方からですね。ロケラン。あの階段か。それでいいかも。下とかかな。真下とかかな。後ろだ。NE かいいか。わかります？ナイス一人やった。ナイス。ちょっと一人わからん。あ、いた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 。どこどこ？上だ。上？うん。上ってどこの上？NW の上。隣に立ててる。ナイス。あと一人がわからん。でもこの隣は間違いないですから。いる？あ、いた。どこ？どこ？下？下。あ、いない。どこ？下。下。どお、見てて。上にいる。よし、ナイス。やったぜ。もう、やっとできたよ、もう。じれったかったっすね、今日は。なんだかね、恵まれなくて縁に。よかった。この胸のつっかいがなくなった感。気持ちスーッと。胃薬かな？胸焼け。治ったね。